はい、YouTube キャプチャーの動画の取り込み方をやります。まずキャプチャーを開きます。で、この画面になったら、この場ですぐに動画は撮れないので、このように横にします。はい、画面を横にして、この録画ボタンが出てきたらここをタッチします。で、このまん丸の状態になった時はもう録画ができてます。ではどんな状況か撮ってみましょう。はい、今ちょっと録画をしてきました。そうなりますと、この上の部分に丸が出てきます。これをタッチしてみましょう。するとここに今撮った画像が出てきます。ちょっと最初の白い部分はいらないって時には、この白い端っこをギューッといらないとこまで押していただくとカットされる形になります。で、最終の部分、ここもちょっとキュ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 ッとカットしました。これで前後がカットされた状態の画像になります。ここにまたさらに動画を加えたい時には、こちらのプラスを押します。すると新しいクリップを録画、既存のクリップを追加、キャンセルと出てきますが、今回はすでに iPhone の中に取ってある既存のクリップを追加していきます。すると自分が取りだめた動画がこのように出てきますので、じゃあこの中からこの亀の画像を追加します。こんな感じのを追加しますかと出てきますので、ここの右腕の選択を押してください。すると先ほど撮った画像に追加で亀の画像が出てきます。では見てみましょう。こういった感じでゴルビーの元気に歩く姿が追加されました。で、これも前後縮めることができます。こんな形で簡単に編集をして動画アップする方法を沖縄動画塾無料セミナーでは皆さんと一緒にアプリを使ってお勉強しています。